ちに行く。今から？おはようございます。本日は群馬県にございます、ダイナマ群馬安中亭さんにお邪魔してるよ。抽選番号は73番。ちょっと遅いよね。済ませるか取れるか微妙なところですよね。張り切って行ってみようと思います。では、にゃんこ大戦争を一回取ったんですけど気が変わりまして吉宗ライジングを取りました。にゃんこ大戦争今更って思われるのが怖くて移動したわけです。はい、わけではありませんって言おうかなと思ったんですけど、そういうことです。で、前々回が吉宗ライジング初打ちの時だったと思うんですけど、面白いですよねやっぱりね。で、いかに有利感切れるかが勝負だと思うので、そこまでいければもちろん楽しめると思うんですけど、なかなか難しいので、まずは早めに AT 当選させられるように頑張ります。はい、あら、弱チェリーで風吹きましたね。最高、しかも定格ですよ。いいじゃないの、弱チェリーでよろしいんですか。そのまんま大当たり行ってくれました。43ゲームついてますね。2000円使いました。これがビッグボーナスなら万々歳ですけど、おそらく将軍ボーナスだと思われます。さすがにね、そんなうまいこといかないよ。はい、将軍ボーナスでした。行きましょい。さあどうかな。うん、ないかな。波紋が小さいですもんね。波紋が小さいですもん。好調ぐらいですね。絶好調ではない。無念。好き。あら、大風呂好き。ゲーム数で当てていくイメージなので、間でレア役で当たってくれると非常に助かるんですけど、すんごい早い。あるかもしれません。あるんじゃ自信ない。当たります。はい、やりました。145ゲーム AT 間で188ゲームですね。追加ありまして5000円、キョチリからです。いいですね、レア役から当たってるの。お願い。将軍ボーナス。ない。250のところで高確率です。おお、当たるそうで。本当に驚いた時っておおって言うんですね、人って。91ゲームトータルで250のところで引っかかりました。また追加ありまして8000円、もう3回目のボーナスです。そろそろいいんじゃないか AT でも。どうでっしゃろ。よし、やりました。
一旦8000円でストップです。エグザイルポイントは500ポイントスタートです。少ないね。振る舞いライジングまでたどり着けなさそう。継続だけで出しますか。あっちゅう間にセット終わってしまいまして、反発だけはやめようね。はい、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 勝った。11ゲームを残して、よしよし。一番困るのは2連終わりですよ。反発で終わった場合は返上がまたね短縮されますので、打つ理由にもなりますし、追ってる間もそんなに苦じゃないんですけど、2連が一番何ももらえない。出玉もない、得点も特になし。3連以上させましょう。次ゲームのレバーオン大事ですよ。次ゲームじゃないですね、毎回7揃えた後ですね。ここで強力薬引いても良かった気がするけどな。姫で、いい声ですわ。次ゲームですよ。今日でもう、でも第二停止で煽り来てない時点で弱ですよね。あら、乗ってはくれました。めちゃくちゃラッキー、200枚もありがとう言っとくもんだね。さあポイントまだまだ足りないので、あまれん坊高確率1回は入れておきたいですね。よし、ポイントは50ポイントしか貯められませんでした。2連よくない、2連よくないよ。弱シリーで100枚乗せただけよ。あなたグーじゃないの。ラスト2ゲーム、うわ、1回かー、もったいない。320枚、悲しいです。3枚マイナスなんで。そうかそうか、徐々にってやつですね。かしこまりました。いつものバナ旅ですね。でも初当たり取れてる方なので、処遇ボーナスが2回ですけど、次の AT も近いんじゃないですかね、きっと。はい、3回目の処遇ボーナスです。うん、ひどいよ。そんな処遇ボーナス多いよ。700ゲーム超えまして、天井見えてきましたね。間でボーナスは当選してるんですけど、結局 AT 感がちょっと重たいので、なんとも。シュート、あんな弱そうな前兆で、ありがたき幸せ。782ゲームです。168ゲームですけどね、ボーナスは。いけ、やだな、俺のせいじゃないよ。なんだ、将軍ボーナスが多すぎるよ。山ちゃん、山ちゃん、
か、戦場じゃないんですか。同行中のレア役からですね、こんなところで、もっと手前でやんなさいよ。ほぼほぼ天井ですけど。はい、411ゲーム AT 間で1193ゲーム全部で3万9000円参りました。こちらがやっと2回目の AT です。ショット遠すぎるぞ。遅い、やっとです。よし、今度こそ10セット以上続けましょうね。いい音してるよ。ナイお姫同行いただきました。ポイントは500ポイントスタート、さっきと一緒ですね。無理なのよ500は。さあチェリー行こう。よし、サクサク揃えよう。ないと思いますけど、ここが単発で終わった場合、次回の天井が800ゲームになりますが、やめます。単発で終わるわけがないですけどね。すごいカットインでる。よかった、いい風です、ありがとう。はい、2セット目。これ500スタートだとやる気があんま出ないですね。遠すぎますもん、やっぱりせめて700かな。頼むぞ、せめて500枚だ。そろそろ導入されるこっちにしよう。やりました、変えてすぐですよ。3セット目、あるぞ。ないんかーい。いや、ちゃんと行かせてますよ、引くタイミングは素晴らしい。おチャンス目、頼む、なんで白折り。いいじゃないの、1回くれたって。どうしてなんだ、高確率1回も入ってないです。いけませんでした。4連目、3万9000円使っちゃってるんでまだまだなんですけど、やっぱりこの初期ポイントがものすごく大事ですよね。今日 AT がこれで2回目で2回とも500スタートなので、行くぞってなれない。たまにね900スタートとかありますからね。でそういう時に限って継続させられなかったりもするんですけど、それでもやっぱりポイントは多めスタートの方がやる気が出る。でこの暴れん坊高確率のハードルが高いので、レア役を固めていくのがコツですよね。いけないんですけど、あとあのセット開始画面で頑張ってレア役行くとか、青7揃える手前のあの準備中に強レア役行くとかしないといけませんね。もう一回 G で G や。まだまだ、さっきはレア役で取れました。はい、ふう、よかったです。ソンゴル、さあポイント貯めるチャンスですよ。最終でレア役、これ今日だったら G ゲームの方が良かった。はい、弱です、443枚。
5セット目。はい、10ポイントはちょっと厳しすぎない？もうちょっと優しくして。はい、チャンス目で30、いいんじゃないか、そろそろあっても。やっとですよ、ギリギリ残り9枚のところで入りました。さあ大間さん、パッカパッカさせていきましょう。左、それは右の右、それは左の真逆いくのね。左、何もなし、右、よっ、続いてますよ。100はいいですね、でかい。左、いいぞ、50、あと10、左、ねえ、こんな惜しいところでいきます。どういうことなんですか、どういうこと、信じられない。私は990です。何をしてくれてるんだ、早く引いて。あれですね、早めに7揃えて、ベル1回でも引ければたまりますから、ここ継続させられなかったらもう、うん、ね、はい、移動ですよ、移動。花の用事、ここしか見てないですよ。 OK、 あとはベルを引くだけ。そうすれば車いライジングだ、いけるぞ。で、車いライジングで3ゲーム連続上乗せさせればいいだけ。よし、たまりました。ギリギリですね、やっとよ。絶対に3ゲーム連続で上乗せします。素敵、これちょっと写真ですね、写真も撮れてなかったよ今日。いい音だね、おはよう。16時5分ですけど、おはようございます。ではまで登りたい。行くぞ。あれ？よし。はい、無難な線です。213枚。私の目標はね、枚数とかじゃないんで、3ゲーム連続で波を出すこと、連絡でもいいです、なんなら。いけ、うわ、やっぱ難しいですね。せめてじゃああと1回、213枚じゃ少ないんですよ。惜しかったな、すごいブー言ってる。300枚もらいまして513枚です。よし、頑張ろう。ただ10ポイントからですからね、線が遠い。よし、頼むぞ。さあ大馬さんまで行きましょう。ん、右、はい、参りましょう。うん、左、よし、波出せばよし、波出せばよし、 OK、 200はでかい。あー、はてなだと出荷終わりました。もったいないけど290までいけたのでよしとしよう。あと247枚、もう一回入れときたいですね、このセットで。地道よ。前回バナ旅で打った時は奇跡的に金7が揃ってくれたのでどうにかなりましたけど、あれ以降ちょこちょこ打ってるんですが、一度も金7には出会えてません。で、
吉宗ライジングが甘いと思ってる方が私の周りに結構いらっしゃるんですけど、原さん吉宗ライジングは甘いですよってよく言われるんです。でお話聞く限り結局乾燥させてなんぼって言ってたので、そこまでいかないとちゃんと楽しめない、乾燥させて金七チャンスをゲットしてまた伸ばすっていう、万枚出したんですよっていう方もね周りに増えてきましたからね、どうやってやってるんだろうと思いますけど、お、どうこうするのかな、ないか、あ、白ナビですね、よしよし、やっとジャック・チェリーから言ってくれました。大間さんバカバカやりたい言ったら来てくれてありがとう、ここだ、はい、パッカパッカ、どんどん行こう、早くないか、大間さんいなくなるの3回しか続かなかったです、そんな2回目の大間さん、はいどうぞ、さっき足りてなかったんでお願いしますよ、はい、うん、いいよ、また、うん、いいね、ハテナになった時にレア役を引ければ、これまだ続くってことですよね、はい、左、いいね、分かってらっしゃる、200だ、大間さん、大間さん、ここで大間さんいけてれば820まで来たのに、惜しい、惜しすぎる、今の大間取ってて次ゲームシャクセリーだったら熱かったな、やっと楽しめてます、1000枚超えまして、よし絶対継続、調子のいい G で、頼みますよ、こんな870で終われないって、残り8ゲーム、ジーヤジーヤ絶対終わっちゃいけないのよ、いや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 、そんなまだ6連ですよ、よしよかった、あー怖かった、あと2ゲームしかないのでポイントは貯められないですね、よし絶対貯め切るぞ、1102枚、何もできずに、10連まで行こう、そしたらなんとかなるよきっと、やりましたダブル、いいぞよく引いた、あしかも早めなんで、なんと12ゲームありますから溜め切りたい、あと70、10連目です、レア役どこ行きました、レア役は厳しくない、継続だけであと70貯めるのは、頑張るしかない、ありがとう1ゲームにありがとう、それが一番助かるよ、で20は貯めるんだ、うん、よしよしよし、チャンス目の、え、ポ
ポイントもらえない、ちょっとね、なんでそんなことするの、どういうこと、ポイントはちょうだいよ、今一番欲しいのポイントなんですよ。あのチャンス目で何かくれたりしないんですかね。また10ポイントだけでした。1454枚、11セット目どうにかならないかしら。あのチャンス目まだ言う、何だったんですか、あのチャンス目。この1セット消化中にレア役全然いけないんですよ。まだ時ではないんですか、いつですか、じゃあいつが時ですか。あ、ギリギリで残り6枚です。奇跡の70とかないよね、ないのよ、10なのよ。入ってくれないかな、ありませんでした。こんなじわじわとしか貯められない、まだやだな、もう一回ライジングやりたい。さっき1ゲーム目に引いちゃったんですよね。 OK、 ちょっと風を強くしよう、違う、それ後で欲しいやつ、はい、嫌だって、引き戻しに使うの、950も頑張ったのに。よし、すごい暴れるじゃん、ドライアイじゃん。あの今ちょうど私事なんですけど、つい先日まつげパーマっていうのをやったばっかりなんですよ。なんかあの上のねまつげがね上にグンって上がってる分、あのお目目がこうパッチリ開いてるわけです。風を遮るものが何もないの、ドライアイです。痛かったな、ちょっと戻します、すいません、戻してください、すいません、弱で。継続は取れましたけどポイントは取れず。1545枚、12セット目、もう継続ごとに10ポイントでもいいから欲しいですよね。いや同じ悩みを抱えた人たくさんいると思うんですよね。だいたいこれに悩まされる、もう900いくつまで行ってから先が遠いってやつ。やっと引けまして、何ですか今日ですか、ジャックだ、中ずつだ、もうポイントのことで頭がいっぱい、他のことが考えられない。もう一回継続したらいける気がするよ、どうですか。Gですね、うん、ずっと G でいこう。お願い、40だよ G、私10ポイントからここまで来れたのよ、褒めて。13セット目、よし、何引いた、チャンス目である、10ポイントだ、また10だ、もうくれませんか、ジャクレア役でも。よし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 、あと10ポイント、チー同行してれば取れたかもしれない。あら、同行しますね。ただもう一回行くのは難しくない？あと27枚よ。よし、よく引いた。あーよかった、やっセンターありました。何セット使ったんですかね、このセンター貯めるまでに、ちょっと覚えてません。あ、すいません、覚えてませんとせが、なんでもないです、すいません。さすがにあるでしょ、暴れん坊高確率、チー同行中に引いたのに。でも継続させればもう一回振る舞いライジングですから、絶対に取る、絶対ここはもう暴れますよ、行くぞ、見てるよ、真ん中、風吹くところをずっと見てるよ。
痛い見すぎて痛いのよすいません、薬を持ってきてもらっていいですかっていうぐらい痛い、戻しても今すぐ戻しても、あ、危ない危ない危ない、あー、よかった、あ、もうこれでどうなっても満足です。よし、1738枚気づけばこんなに出てくれてますが、まだマイナス息です。いくぞー、2回目のライジングです。あら、こんなところでレア役使うの、上乗せは嬉しいんですけど、この後に取っといてほしいんだ。ありがとう、100枚よし、行くぞ。はい、あるよ。あの1ゲーム目はさ、乗せようじゃないとうーんってなっちゃうから、3ゲーム連続はもうないんですねってなっちゃうから。いやいやいや、3ゲームなしです。あ、そんなパターンもあるんですか、後追いみたいな、じゃんじゃんじゃんみたいなのがなくて、今危うく左から押そうとしてましたけど、じゃんじゃんじゃんなしでもあるパターン初めて見ました。じゃんじゃんじゃん、はい、それそれそれ、あ、みなくじ、うわお、そのままだ、え、初めて、何それ、どっちでしょうか面白い、3でしょ、さ、そうだよね、風も吹いてます、よかった、2だけ出てくるパターンあるんですね。しっかり目に乗りました、652枚です。惜しかったですね、3ゲーム連続は乗せ、今回も2回でした。ではまた1000ポイント目指しますか。ただこれで3枚がプラスになりますね、よかった。でもすごいですよね、金7なしでも3万9000使ってプラス域に一応浮上できるっていう、振る舞いライジング2回で継続取れてますからね、14連、もういつ終わってもおかしくない。2400枚超えたところでチャレンジです。はい、風変えて真ん中見て、まだですよ、まだプラスになったってだけだからね、ジーチーヤチーヤー、ラストです。暴れるにしたのに、2406枚ポイントは230とか40しか持ってなかったんで引き戻しできずでした。十分ですけどね、3万9000円使って2406枚、いやー楽しかった。悔しいですね、やっぱりいい加減1回でいいから振る舞いライジング3ゲーム連続上乗せやってみたいんですよ。できるまでは打ち続けようかな、今日の話じゃなくてですよ。どうも、山田ライジングです。実践終了しました。吉宗ライジングはバナ旅では2回目の実践となりました。結果言っていきたいと思います。今回は3万9000円使いまして1794枚、2446枚流しましたのでプラスの652枚で終了です。やりました、プラスで終えることができましたが、 AT 回数がたったの2回で、間で取った将軍ボンマスからの AT 当選はゼロということで何も見えてないんですけど、一応定格での着レア役からの当選が1回だけあったので、まだまだ何とも言えない状態ではあるんですが、プラスの状態でやめたかったので切りが良かったタイミングで終了となりました。今回のお写真なんですけども、1枚目がこちら、昼の山田、
すいません、なんか最近山田の写真が続いてますけど、あの実践がねちょっとね、うん、あの内容があんまりよろしくなくてですね、撮れるようなポイントがあんまなかったんですよね。っていうので1枚目こちら、ただ2枚目こちらですね、大盤振る舞い、振る舞い振る舞いのボタンのあのラッシュで振る舞いライジング入りましたので、撮れたのが2回ですか。どちらも上乗せが500枚以上取れてますので、あれのおかげで2400枚ちょっと出てくれたんですけど、やっぱりあれが大事。2回打ちまして、2回のトータル3枚はおそらくプラスなんですけど、それでもやっぱり難しいなと感じました。やっぱりね、本当に満杯達成してる方がたくさんいらっしゃるので、懲りずにあの間間でチャレンジしていこうかなと思います。はい、そして次回のバナ旅は岐阜県になります。岐阜県は高山、一回行きましたね、飛騨高山に。あの時がちょっとねやれなかったので、今回はリベンジと行きたいと思います。場所は変わるんですけど、はい、土地との相性もちょっと見つつ、何を打つかはまだ決めてないんですが、おそらく寝台を取りたいと思っておりますので、抽選次第ですね。今日番号が悪かったので次回は早番引けるように頑張ります。ということでまたお会いいたしましょう。さよなら。今回当たり回数少なくてすいません。次回頑張ります。